翔太はい伊藤平です。 T 隊長です。隊長でございます、はい、今日、はい、この回を催しましたのはですね、うんうんうん、一通のコメントがきっかけでございますと、はい、乗っかったわけですね。はい、そのコメントというのが釜焼さん、はい、男性か女性かは分かりません。はい、釜焼さんからこの当社にコメントをいただいたんですね。はい、そのコメントというのがご自身、僕は、うん、INFJ の診断結果が出ましたと、うん、はい、で人付き合いの仕方が分からなく、うん、自分の世界観を相手に気づかないうちに押し付けていたり、うん、ふとしたことで辛くなったり、うん、根本的にストレスを抱え込んで気づかないうちに誰かを傷つけてるんじゃないか、うん、俺って何なんだろうって感じることがあります。男性じゃないですか。あ、俺俺っ子かもしれない。あ、俺っ子かもしれない、俺っ子かもしれない、僕っ子かもしれない、はい、で友達との距離感もつかめないし、うん、何とかしなきゃって思う日々ですと、うん、この性格とうまく付き合うために、うん、どうすればいいんだろうと感じる毎日です、はい、っていうコメントいただきました、はい、で僕が今日ちょっとここで話していいですかってしたところ、うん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 、いいですって言われたのでやっておりました、うん、はい、ただ問題なのは、うん、決してなんて言うんだろう、大丈夫だよあなたはそのままでいいんだよって、うん、終わるかどうかは分からない、うん、いろんな人がいろんな人がいるいろんな感じ方がある、はい、うん、多様性、うん、俺の方が不幸だっていう人もいるかもしれないいるかもしれないから、はい、逆に傷つけてしまうかもしれませんが、うん、っていうことは一応念をしときました、はい、ただこの INFJ、うん、当社に限って言うと、うん、INFJ に対する、うん、その生きづらいみたいなコメントが、うんうん、INFJ は多いんですね、うんうんうん、調べると、うん、当社調べ、当社あくまで当社調べです、はい、やっぱりこの人数が少ないからっていうところもあるのかなっておっしゃってる人がいたり、うんうんうん、INFJ なのが嫌でしょうがないっていうコメントを残していただいたり、うん、明るめのタイプ4ウィング3の私が診断したら INFJ でした、うん、おそらく INFJ の中にはタイプ4がそこそこいる気がしますと、で、まあ、その方もなんか浮世離れしがちだ、貶められたくないみたいなコメントをいただいたり、うん、なので、うん、今日はまず簡単にこの4つの気質についてご紹介できればなと、うん、はい、はい、ちなみにこの4つの気質、うん、SJ 型は、伝統気質ですね、うん、特徴としては4つの気質の中で最も権威に信頼を置き尊重する、法を守り規則に従うことこそが使命であると信じており、うんうん、社会のシステムと伝統を維持する重要な役割を果たしていますと、うんうん、生まれつき用心深く現実的、うん、常識や良識を尊び実体験から多くのことを学ぶ、で態度としては真面目で責任感が強く、うん、率直で堅実、うん、丁寧で礼儀正しい、うん、年長者や権威ある人に敬意を表する、うん、人の役に立ちたいと思っているが、うん、その場の雰囲気を壊すような出しゃばった真似はしない、うん、でコミュニケーションの方法としては単刀直入にはっきりと話す、うん、実際に起きた出来事や体験について話すのを好み、いちいち実例を挙げて説明する、うん、続けて、はい、SP、はい、感覚柔軟の人ですね、うん、は行動派、はい、4つの気質の中で最も自由な精神の持ち主で、うん、常にのびのびとリラックスしており楽しみを追求していると、うん、特徴、行動派は人生の流れに身を任せて生きていく自由を何よりも尊重している、うん、計画を立てる人ではなく、うん、計画を実行する人だと、うん、そして強制されるのではなく自発的にのびのび行動したいと思っている、うん、今現在を楽しむのに忙しく将来についてあれこれ思い悩まない、うん、長期的なプランを練るのではなくその場その場で物事を解決していく、うん、そのため衝動的なところもある、うん、自由を愛し楽天的、うん、順応力があり柔軟、秩序や階級、うん、権威などには全く興味がない、うん、それどころか自分の好奇心や行動を抑えつけようとする規則や権力を鬱陶しいと感じる、う
自分の好奇心を満たすため危険を顧みずに冒険したくてうずうずしていると、うんうん、態度としてはいつも楽しそうで気苦労がなくのんきな様子をしている、うんうん、本に書いてあります。はい、はい、うん、自然の流れに逆らわず時には行き当たりばったりの態度をとる、うん、持ち前のくつろいだ陽気な雰囲気で周囲に人を引きつける魅力を持っている、うん、そしていつもニコニコしておりすぐ笑い声を上げ深刻に悩まない、うん、次に何が起こるか楽しみで仕方ない様子であると、うんうん、何をしていてもぼんやりして上の空になることはなく常に自分が体験していることを認識している、うん、コミュニケーションの方法としては言葉は簡潔だが最後まではっきりと発音せず、うん、語尾を曖昧にしてくつろいだ雰囲気を醸し出す、うんうん、会話はその時の流れに任せ他人の体験談を引き合いに出す場合が多い、うん、比喩としてスポーツ用語を使う、うん、同僚が仕事で素晴らしい成績を収めるとすごい 場外ホームランをかっ飛ばしたななどの称賛をする、うん、室内で仲間と人生の意義について語り合うより外で遊ぶ方がよっぽど好き。今現実に起こっている出来事について話すのを好み、哲学的な話題や政治情勢に関する話題は敬遠しがち。また4つの気質の中で最も強く肉体というものを意識している。自分の肉体が何を感じどう動いているかを常に把握している、うん、なんて書いてあります。はい、はい、あ、ここはちなみにあのディオニソス、うん、ローマ神でいうと酒の神バッカス、バッカスで言われるところですね、うん、はい。で次が、直感思考 NT 型ですね。神様でいうとプロメテウス、うん、映画にもよくなってますと、はい、プロメテウス、プロメテウス、はい。でここではあ、ちなみにエピメテウスのお兄ちゃんです。はい、はい、うん、戦略家とあります、うん、直感かつ思考である人は戦略家の気質だと、うん、細かい部分ではなく対局を見ると、うん、今現在よりは未来について関心があり、うん、可能性や将来性を重視する、うん、野心家で客観的に物事を判断できる自分の能力に大いに自信を持っている、うん、知識欲が強く完璧主義者が多い、うん、また4つの気質の中で最も独立心が強いと書いてあります、うん、特徴、戦略家の特徴はその能力の高さといつも人から抜きんでようとする意欲だと、うん、自分にも他人にも高い水準を要求し完璧になろうとすると、うん、常に知識を追い求め抽象的な考えや理論の世界に浸っている。新しいことを成し遂げたいという欲求が強く独創的なアイデアや斬新な問題解決法を発案する、うん、発案する、うん、01ですね、うん、01、うん、ごめんなさい強調するなと、はい、アクセントをつけるのか勝手に論理的、分析好き、客観的、公平、広い視野を持っており戦略的な計画を立てる、うん、複雑な工夫をして解決していくのが好き、生まれつき疑い深く科学的で正確な証拠がなければなかなか納得しない、独立心が強く人から尊敬されたいと願っていると。で権力を獲得したらその中枢にいるのが当然だと考えていると、うん、態度、戦略家は人の信頼と尊敬を一身に集めている、自分の能力の高さを自負している、うん、それが自信たっぷりの態度となって現れている、うん、人からそれも自分が尊敬している相手から尊敬されたいという気持ちが強い、うん、目的を達成しようとすると理屈っぽくなり自信満々の態度が高慢に見える場合もある、うん、まあ、冷静に見えますからね、うん、何を高く止まってんだよあ、ごめんなさい、本音が本音が見てないのに、なんかこれを読んだだけでお高く止まってる様子が見えてしまった、うんうん、で、一筋縄ではいかない相手ではなるあると、うん、なんだよお前 SJ をバカにしとんのかと俺をちょろいと思っとんのかと申し訳SJ のことは言ってない、書いてない、申し訳ございません、うん、議論の流れをきちんと追い人が見過ごしているような考えを盛り込んだ代替案を出す適応力がある、うん、しかし言動を分析しすぎたりつまらないことにケチをつけたりする上、うん、人の欠点を指摘するのが本人の楽しみでもある、うん、またそれが当たってもいるので、うん、周囲に不快感を与えると、うんうんうん
今ちょっと噛み締めてます今はい、うん、あんまり言うと帰ってきますよ本に書いてあること私は言ってません、はい、この16の性格ポール・ディ・ティーガーさんですね、はい、はい、面白いですね、うん、で問題の NF 気質、はいはい、体調もそうですよね、NF 気質、うん、直感で、情緒って書いてあります、うん、情緒、まあ、フィーリング感情ですね、うん、直感でフィーリングの人、はい、理想主義者とあります、うん、直感型かつフィーリング情緒である人は、うん、理想主義者、うん、理想主義者気質の持ち主だと、うん、物事を対極的に眺め、うん、将来を予測するのが得意な哲学家だと、うんうん、高い理想、うん、高い信念を持った高潔な人であると、うん、だがトラブルが発生し、うん、決断を迫られると、うん、客観的な基準というよりは、うん、自分自身の価値観を基準にすることがあると、うんうん、なんで SJ と比べると、うん、SJ は現実派、うんうん、いやもう客観的な基準があるならもう現実がそれならそれ、うん、でできちゃうが、うん、この人たちは自分自身の価値観を基準にするところがあるよと、うん、あで、まあ、ここで書いてあるのはそのため4つの気質の中で一番他人に感情移入しやすい、うん、と書いてあります、うん、客観的な基準というよりは自分自身の価値観を基準にするのに、うん、すいませんここでは他人に感情移入しやすいって書いてあります、うんうん、ちょっと僕の中では意味が取ってないので、うん、はてななんですけど、うん、書いてあるまま読みました、うん、申し訳ございません。で特徴としては、哲学家にとって哲学家の理想主義者のこの NF にとって、うん、人生は自己認識の旅路であると、うん、カーシー博士も言ってましたよね、うんうん、旅であるって、うん、自分探しの、うん、自分の中に秘められた潜在能力を目覚めさせるため、うん、自分と他人を深く理解しようといつも意識している、うん、あこの人と自分の違いが分かるから感情移入しやすいっていうところなんですかね、うん、そうじゃないですか。分からないっていうところも含めて感情移入っていうことなんですかね。分からないというか、はい、まあ、価値観この人苦しいだろうなだけどルールだから仕方ないじゃんってできちゃう人と、はい、できない人の違いじゃないですか。あなるほど、うん、で自分と他人を深く 理解しようといつも意識していると、うんうん、人柄は高潔で自分の心情に誠実であることこそ人生の目標だと、うん、個性や独創性を重んじ常に人との調和を求めそれを維持しようとする、うん、他人の感情に敏感自分の深い信念に基づいて行動を起こす場合は非常に熱心で説得力がありカリスマ性を発揮する、うん、情熱的にあふれた独創的なこの理想主義者は芸術家の精神も持っていると、うん、で時として社会の規範に従わず風変わりなものに惹かれるとありますね、うん、でコミュニケーションの方法、うん、自分を理解し他人相手をの心情を汲み取りそして人生の意味を洞察したいと思っていると、うん、そのため話題はもっぱら個人的な関心特に人間関係に集中する、うん、相手のプライバシーについて尋ね周りの人にもそれを教えようという親密な付き合い方をする相手のそばに近づきじっと目を見つめ質問には誠実に対応し共感を示す言葉や身振りを交えて話す、うん、率直に物を言い個人的なことが話題になると俄然興味を示す自分の価値観が絶対だと信じているため品格を貶めるようなジョークや軽い口を叩かれるとカッとなりやすいと行動派 SP ですね、うん、が強く肉体を意識ししなやかな身をこなしをするのに比べ理想主義者は自分の感情と想像の世界に住んでいるためぎこちない動き方をする、うん、不器用で機械いじりは苦手、うん、陸上競技でいい成績を上げた場合は生まれつきの能力で成し遂げたのではなく努力と練習の賜物と言えると、うん、その辺ピンときます。僕機械尻どうですか。僕得意好きです。僕 SP も疑いもある疑いもある、まあ、確かにこのユングさん、はい、このまあ MBTI とユングさんは別物だよって多くの方に言われますが、うんうん、このユングさんの個性化の過程、まあ、これ、うん、C.A. マイヤーという方が書いた本なんですが、うんうんユンル心理学を見ていくと、うん、
判断はちょっと違うんだなって感じるところは多々あります。あ、 SP とかあの N と S もそうですし、うんうんうん、外交内交もそうです、うんうんうん、ちなみにこの外交内交、うん、ユングでいうところの外交と内交については、うんうん、内交というのはですね、うん、興味関心がどちらに流れるか、うんうん、外か内か、それは、うん、主に内海か外海かって書いてあるんですね、うん、でその興味が内か外かっていう判断だと、うんうん、僕これ内じゃないって思うんですよ、うん、外海主機能の興味が流れるどこに流れるか内か外かって書いてあって、うんうん、あ俺これだと内だなって思ったり、うん、ちなみにこの内向的な特徴としては、うん、心配性、慎重、冷たい、不愛想、批判的、悲観的、うん、根気強い、うん、無感動、うん、うぬぼれ、うん、ケチ、硬い身振り、交際嫌い、うん、個人主義ってあるんですね、うん、ちなみに外交的を読むと、うん、歓迎、信頼しやすい、うん、温かい、うん、友好的、うん、熱狂的、うん、楽観的、うん、飛躍的、うん、衝動的、渾身的、うん、浪費的、警戒、交際が好き、集団主義ってあって、うんうん、これだからどっちもあるだろうと思うんですよどっちもありますね。そうだと、うん、やっぱりこのなんか僕 ESFJ ですって、うんうん、簡単に特徴が服を着てるわけじゃないなって思ったりします、うんうん、なので絶対そうですとは言えないとは思うんですけど、うんうんうん、この気質についてはなんか分かるところはあって、うん、SJ 気質の私が、うん、まあ、自分 P の部分もあるんじゃないかってちょっと思ったりするんですけどね、うんうんうん、まあ、ただ SJ 気質の私が現実的でしっくりくる伝統主義者だと、うん、若干しっくりくる、はい、うん、っていうところで、そこからすると、うん、要はその現実的にすればいいんでしょ、うん、はいはい、偉い人のこと言うことを聞けばいいじゃん、うんうん、で辛いところもあるが、うん、なんかなかなかそれが許せない理想主義者、うんうん、理想を持っていると、うん、でかといって、うん、この NT みたいに、うん、あいつバカだなって、うん、できるわけでもなく、うん、SP 派のように、うん、なんていうの、強い行動力で、うん、そんなの違うだろう、うん、とも言えず、うん、だとやっぱりこの NF っていうのは、うん、生きづらいんじゃない、うん、このコメントいただいた釜焼さんが、うん、生きづらいっていうのも、うん、あ、確かにこの INFJ 生きづらいかもしれませんねってNF、はい、思ったりします、うんうん、が、僕がいかがでしょうか。はい、どうぞ。僕 NF ってなってるじゃないですか。一応なってますね、ここでは。ここでは、はい、生きづらいと思ったことがないんですよね。そうですね、うん、はい、多分他の人だったら生きづらいって思うような状況でも生きづらくないと思ってる節がある。節はありますよね、うん、はい、ので SP じゃないかって思ったりすることも、はい、SP の特徴もあ、なんとなく当てはまるなみたいな。そうですよね、うん、はい、